スペイン語100本ノック名詞編。ネベラ、ネベラ、冷蔵庫。Guárdalo en la nevera. Guárdalo en la nevera. それを冷蔵庫にしまっておいて。この単語は地域によってフリゴリフィコやレフリヘラドールと言われることもあります。個人的には一番言いやすいネベラが好きです。ちなみにネベラはもともと雪を入れて食べ物を冷たくしておく場所ということで、雪という意味のニエベと同じ語源のようです。